13番西島信也です。私は通告に従いまして一般質問を行いたいと思います。まず最初に、虹の里の今後についてということでございます。修善寺虹の里は平成2年4月1日に開園以来29年間にわたり伊豆観光のトップランナーとしてその役目を果たしてきました。しかし昨年11月に、伊豆市振興公社は突然虹の里の指定管理の返上を申し出たとのことであります。我々も大変驚いたわけですが、その顛末について次のとおりお尋ねをいたします。まず最初に、市の振興公社が虹の里の指定管理の返上を申し出た理由を伺います。次にですね、市の振興公社ですけれども、この振興公社は他に事業はやっているとも思いませんので、ここで解散をするのかどうなのかお伺いします。3番目、新たな指定管理者を募集するとのことでありますが、決定したのかということなんですけれども、指定管理者の決定は議会の議決が必要ですので、これはあくまでも執行部内で、決定をしているのかどうなのかお伺いいたします。次に、4番目、この3月31日までですね、勤務していた職員、パートおよびテナント、工房等の扱いはどのようになるのか。この虹の里でですね、働いている人は、造園等の出入り業者を含めればおそらく100人近くになるんじゃないかなと思うわけですけれども、この、従業員等の扱いはどのように、市は考えているのかお伺いします。次に5番目、伊豆市振興公社の指定管理による虹の里は3月31日までということなんですけれども、営業再開の期日と、それから運営方法はどのように見込んでいるのでしょうか。次、大きな2番目、老人憩いの家にレジオネラ菌の検出ということであります。去る2月8日の新聞報道によると、自然寺老人憩いの家の浴槽などから基準値を超えるレジオネラ菌が検出されたとのことでありますが、次のとおりお尋ねをいたします。これは全教ででもですね、話が一部あったわけですけれども、事の顛末をお聞かせいただきたいと思います。次に2番目、憩いの家は現在休館となっているようです。これは全面休館ということのようですけれども、いつ再開するのかお伺いをいたします。ただいまの西島信也議員の質問に対し答弁を求めます。市長。虹の里についてお答え申し上げます。まず指定管理を辞退した理由については、現状では公社が修善寺自然公園を安定的に管理するための体制や経営基盤の確保が困難であるためと承知をしております。また公社が解散するかどうかについては、今月29日に開催される公社の理事会においてその方針を正式決定する予定であると聞いております。現にたくさんの方が従事されておりますので、どういう形でこれを維持継続するにせよ、現在勤務している方々の知見とかノウハウは活用させていただかなければ再スタートが難しいのではないかと市長としては考えております。
その他今後の予定等について、詳細について、産業部長に説明をさせます。それでは補足説明をお願いします。産業部長。はい、議長。それでは私から補足説明をさせていただきます。まず、公社が指定管理を辞退した理由でございますが、平成30年11月22日付で、公社が当市に提出した辞退届に、先ほど市長が答弁したとおり、現状では公社が自然公園を安定的に管理するための体制や経営基盤の確保が困難であると記載されております。後者がこの判断に及んだ主たる要因は、入園者数の減少による財政状況の悪化、及び異常気象による夏季の生育不良や施設の要求化による管理コスト等の増加があったものと考えられます。次に、丸2番、後者が解散するかについては、市長の答弁のとおりでございます。次に、丸3、新たな指定管理者の募集は、平成30年12月12日から、平成31年2月12日まで実施いたしました。募集の結果、3社から応募をいただき、2月26日に伊豆市指定管理者審査会での審査を経て、市がシダックス大新東ヒューマンサービス株式会社を候補者として選定しました。明日3月12日に本議会へ上程を予定しております。次に、丸4、既存従業員及び店舗運営者、工房の扱いでございますが、指定管理者募集要項において、既存従業員等、雇用を希望する者に対して、優先的に交渉を行うよう配慮をお願いしております。特に、工房の入居者につきましては、修繕市長時代からにこちらからお願いした経緯もございますので、継続契約をお願いするよう特記しております。最後に、丸5、営業再開の期日及び運営方法でございますが、市が選定した公社の提案では、4月1日から1ヶ月程度の開園準備期間を設け、その後営業を再開する予定となっております。運営方法につきましては、現在と同じ指定管理による管理運営となります。以上でございます。それでは、再質問ありますか。はい、西間信也議員。はい、それでは再質問をさせていただきます。ですね、今1番目の質問で、指定管理の返上という件ですけど、その理由についてですね、要は入園者減による財務状況の悪化と、こういうふうに私も理解しているところですけれども、しからばですね、なんで入園者が減になったのか、なっているのか、当初はですね、90万人、年間90万人からの入園者があったわけですけれども、平成17年度におきましては、19万7千人ということですね。また2017年度ですね、19万7千人、それで、今年です、今年というか、2018年度においては、17、18万になるんじゃないかというふうに言われておりますが、なんで入園者がこういうふうに減になってきたんでしょうか、それは市として分析をしているんでしょうか、お伺いします。はい、答弁願います。はい、産業部長。西島議員がおっしゃる通り、開園当初につきましては約100万人を切るぐらいの応募者、入園者があったと記憶しております。それにつきましては、やはり施設が新しかったということと、やはり時代に合ったものであったのということを感じております。その後ですね、やはり平成22年ぐらいから、平成27年ぐらいまでにつきましては、24万から5万人ぐらいという形で推移しております。やはり
施設の老朽化というのがありまして、当然市としては、2000万ぐらいから3000万ぐらい の修理補修というのは毎年毎年計上しておりましたが、やはり新たなこのリニューアル的なオープンというのはありませんでしたので、そういう形で減ってきたのかなという形を考えています。でその後、昨年度とその前で28年、29年につきましては、やはり大きな天候の影響というんですかね、やはりそういうものが大きな要因であったかと思います。長雨であるとか、イベントを開催時期に、そういった形の気象状況によって、入園者がちょっと減ってしまったということが原因であると考えております。以上でございます。はい、再質問ありますか。西間信也議員、ですからね、入園者が減っていることは分かるわけですけどね、それに歯止めをかけるね、なんか手を打たなかったのかどうなのかということですね。市長はね、新聞の記者会見によりますと、多くの観光客が、二度里はね、多くの観光客が訪れる大切な施設であると、こう言ってるわけですね。ですから、その大切な施設を守るためにね、なんでそんな指をくわえてですね、入園者が減るのを眺めていたんですか。もっとね、積極的にね、大切な施設だったらね、いやもうこれやめてもいいよって言ったらまた話ですよ。大切な施設だったらね、なんでそういう手を打ってこなかったんですか。それ市長さんはどうお考えになりますか。はい、答弁願います。はい、市長。虹の里に対して特段の何らかの新しい企画というよりも、やっぱり時代の変化に対応してこなかったんだろうと思います。サイクルスポーツセンターもだいぶ減ってまいりましたし、それから私はいなかったので知らなかったんですけれども、修善寺の総合会館もかつては1000人の会議というのはたくさんあったんだそうですね。でそれがそれぞれの宿に分縮していた時代があって、そういう時代の要求には総合会館も応えていた。しかし今はご承知の通り、年間十数件ほとんど行政が使っているような状況で、天城の温泉プールもかつて日本国民が海水浴をしていた頃は雨の日なんかにものすごいお客さんがいらっしゃったんだそうです。で、虹の里も同じようにですね、やはり社会の変化、時代の変化に対応してこなかったということなんだろうと考えております。その上で、この施設が、自然公園は市民公園的機能があるんですが、虹の里の部分がですね、あれがその市民の憩いの場であるか観光施設かという議論が、議員ご承知の通り、10年近く前にございまして、やっぱりデータを見ると市民の利用が 10% ぐらいなんですね。ですから利用状況と中の施設の状況を考えると、ここで西島議員書かれたようにやっぱり伊豆観光の施設なんだろうとこう思っているわけです。そうするとその目的を達成するための手段として今のままがいいのか他の手段があるのか、目的は同じですから、そのための目的をよりもう一度こう進行させてですね、活性化するための手段としてどのような手段が良いのかを今まさに検討する時点に入ったんだろうなと、このように考えております。はい、再質問ありますか。西間信也議員、今市長さんね、そうおっしゃったんですけどね、それにしてはね、何の手も打ってこなかったじゃないですか。みんなあなた任せでね、新興公社任せ、今度は新しい、指定管理者任せ、それじゃあれじゃないですか。もっとね、市が主体的になってね、これあくまで指定管理をやらせているところなんだから、大元は市がやってる施設ですからね、そこら辺考えなきゃなんないじゃないですか。ところで一つお伺いしますがね、この新興公社は一般財団法人だと思うんですけれども、設立者は誰ですか。お伺いします。はい、答弁願います。はい、産業部長。今現在理事長さんは鈴木忠則さんやってます。鈴木様がやっております。はい、再質問。西間信也議員。いや、その理事長は鈴木さんですけどね、設立者ですよ。一般財団法人伊豆市振興公社の設立者、理事長はそれは鈴木さんですよ。鈴木忠則さんですけれども、いや私はね、私知らないから聞いてるんですけどね、
おそらく伊豆市じゃないかと思うんですよね。伊豆市あるいは伊豆市長じゃないかと思うんですけれども、伊豆市の振興公社なんですから、そんなあの民間の人が作れるわけないじゃないですか、と私は思うんですけどね。まあ、そういうふうにね、とにかく、これは市がね、もっとあの主体的になってね、どうするかってことを考えて、あなた任せじゃダメなんですよ、指定管理者任せじゃ。ね。平成31年度の予算ですね、これまだこんな問題が起きる前に作ったのかもしれませんけどね、これを見てみますと、自然公園、自然公園の管理事業ということで4291万8000円出てるわけですけど、これ31年度の予算ですよ。出てるんですけど、この半分はね、なんか測量をやると。で、あとの2000何百万は測量やって、あと残りが2000万いくらはね、測量以外なんだけど、自然地梅林の業務委託料であるとかね、危険木の、伐採とか、私が思うに、自然公園純粋に使えるのはね、おそらく3、400万か500万くらいじゃないかと思うんですけどね、消臭税くらいしかね。これじゃあね、これじゃあ、全然、あれはできません。自然、虹の里の再生なんかはね、まあ、今までやってこなかったからね、無理じゃないかと。ちゃんとこれをやっていてね、入園者がね、そこそこ20万人台をやってればね、維持してればね、そんな振興公社が返上するなんてことはなんなかったんですよ。そこら辺の反省は市長はありません？市長。はい、答弁願います。はい、市長。虹の里を振興公社に委ねた経緯は、すみません、私は当時市長ではございませんので、そこの経緯はちょっと、お答えすることはできません。ただ、現時点で、この目的を達成するために、どのような手段を取るべきかについては、今まさに検討するところでございます。はい、再質問ありますか。西間信也議員。まあ、とにかくね、もっとね、虹の里、まあ、観光施設といいますかね、そんな道の駅ばっかりに、ね、熱を上げるじゃなくて、もっと既存のものについてね、心、目を配っていただきたいなと思うわけですね。それで次にじゃあいきますけれども、2番目のね、2番目といいますか、丸2の、振興公社は解散するのかどうなのかということですけれどもね、これはね、当然解散しなきゃいけない。なると思いますね。なぜいけないかというと、要するに定款で定められておりますね、振興公社の目的、何をやるべきかということ、二条里の運営管理だと思うんですけれどもね、これを取り上げられちゃったではね、もう存在意義はないということになると思うんですけどね。これは、あれですか、さっき理事会という話がありましたけど、私は評議員会じゃないかなと思うんですけどね、一般財団法人の場合は。それはどうなんですか、要するに解散するか清算するかどうするかということは、そこをお伺いします。はい、答弁願います。産業部長。解散については理事会の方で決定します。で、評議員会の方につきましては、その基本財産の処分であるとか除外の承認、そういうものは評議員会で行うことになっております。はい、再質問ありますか。はい、はい、西間議員。ですね、それではじゃあ次へ行きますけどね、まあ、新たな指定管理者の募集ということですけれども、さっきシザックスというお話がございましたですね、3社応募があってシザックスにしたよということなんですけど、なんかシザックスの後なんかちょっとよく分かんなかったんですけどね、もう一回言ってくれます、その会社の名前、シザックスなんとかっていうのは。はい、答弁願います。産業部長。はい、議長。シザックス大新東ヒューマンサービス株式会社でございます。
たい質問ありますか。はい、西間議員。シダックス大新東ヒューマンサービス会社、ヒューマンサービス株式会社ですか。シダックスは分かるんですけど、大新東ヒューマンサービス合体してるわけですか。その大新東となんとか会社っていうのと、そこはどういうあれですか。まあこれは議案で出てくるかもしれませんけど、まあ、ちょっとお伺いします。はい、じゃあ関連ですので、産業部長。これまた議案の方で説明させていただきますけど、とりあえずシダックスの同じ系列の会社という形で、主にやっぱり公共施設の指定管理を行っている会社だと聞いております。はい、再質問ありますか。はい、はい、西間議員。わかりました。次にですね、今まで勤務していた職員、パート、等ですね、あるいはテナント等なんですけど、話ですけれども、まあ、今ね、優先的に採用するというお話ですけれども、まあ結局、内訳言いますとね、職員が20名いるわけですね。正規職員が20名、パートが15人。シルバー人材センターから派遣されている人が30人、合計65人がいるわけですね。ここで勤務しているわけです。それからテナントですね、お店が9社、工房が3つあるわけなんですけれども、まあこの優先的にね、採用してくれるというのはね、まあそれはまあありがたいということですけれどもね、ぜひですね、それはやっていただきたいと思いますね。で、5月からですか、再開は3月31日に、要するに伊豆市公社の管理運営はなくなして、5月1日からということですが、そこら辺どういうことなのか、1ヶ月間じゃ休んで準備期間で当てると、そういうことになるわけですかね。お伺いします。はい、答弁願います。はい、産業部長。先ほど申しました通り、2月の26日に審査会をやっております。まあ、その時点で提案された申請書の中に、1ヶ月ぐらい の準備期間を設けたいということで、記載されておりました。で、提案を受けました。で、今後、3月の22日に最終的に議会にお諮りして、まあ、結論いただくわけでございますが、まあ、それが決定次第、詳細については詰めていきたいと考えているところでございます。はい、再質問ありますか。西間議員。はい、ですね、まあ今じゃあ管理はね、4月1日から やるんじゃないかなとも思えるわけですけどね、まあかなり新興公社の方がね、解散するかどうかまだ分かんなくてね、解散するったってやっぱり財産のね、清算とかこういろいろあるわけですよね。だからそんなが、じゃあどういうことになるのか、要するに生産というのは債権債務がなくなったとき、あるいは虹の里新興公社のですね、新興公社の持ち物だってあるわけですよね。新興公社自体の財産だってあるわけですよね。全部市の財産じゃないわけですから、新興公社の財産だってあるからね。だからそこら辺はね、非常にもしも新興公社が解散するってやったら、早期に解散しないとね、ダブっちゃうことになりますよね。だからそこら辺は非常に難しいところだと思いますのでね、ぜひ、よろしくお願いしたいと思います。それでですね、最後の5番目ということになるわけですけれども、まあ、どのようなね、コンセプトで、管理を委託するのか、新興公社に頼んだと同じようなスタイルでね、やるのかどうなのか、お伺いしますね。で、一つお伺いしたいのはね、一つは、その指定管理料は今まで払ってないですよね。ですから、今後ともそれは、堅持していくおつもりなのかね。それから、それは一つ。それからもう一つは、
要するに自然寺虹の里の、まあ、いわゆる、売りといいますかね、まあ、一つはSL ですよね、SL ロムニー鉄道の運行と、それから花を主体にした、まあ、自然鑑賞といいますかね、この SL と花だと私は思っているんですけれども、ここら辺ですね、ずっとそういう、ずっとといいますかね、こういう方針で行くのかどうなのか、ね、それも新しい指定管理者が任せなのかどうなのかね、そこら辺はどういうことになるでしょうかね。それともう一つは入園料ですね。入園料が今いくらですか。今1500円ですかね。ちょっと私は分かんないんですけれども、まあ、それ値上げとかね、そう、あるいは値下げとか、そんなことなんかは、もう話題に上ってるんでしょうかね。お伺いします。はい、答弁願います。はい、参事部長。はい、議長。まず最初の1点目でございますが、管理上につきましては今まで通り、うちの方からお支払いするつもりはございません。ただやっぱり大きな修繕等につきましては今まで通り西の里と相談しながらですね、予算要望をしましてですね、やっていきたいと考えているところでございます。で、まあ、西の里の命につきましてはやはり SL と、まあ、火器ということでございますだと思います。で、これにつきましてはやはり企画提案の時に伊豆市としましては、その SL と、まあ、火器については、まあ、絶対やっていただくようにという形でお願いしているところでございますので、それにつきまして提案をいただいておりますので、それにつきましては間違いなくやっていただけると考えております。で、入園料につきましては、提案書の中に、まあ、いろんな形で提案を受けているところでございます。これにつきましては、最終的に決定した以後にですね、提案者、まあ、決定した業者とですね、協議していきたいと考えているところでございます。はい、再質問ありますか。西間議員。はい、まあ、ぜひですね、新しい指定管理者になってもね、やってもらいたいと思うんですけどね、これで見通しですけどね、見通しですけど、まあ、今までとね、同じようなことをやっていたじゃね、どこがやろうとね、新興公社がやろうと。そのシダックスですかがやろうと、指定管理というあれでやるならばね、これは似たようなものになっちゃうんですよね。これが増えるとかなんかないわけですよね。まあ、これがね、例えばシダックスに分かりませんよ、売り飛ばしちゃうとかね、すればまた話は別ですよ。それはシダックスの方から資本が入ってこうやるんでしょうけれどもね、今のままじゃね、どこがやろうと大体似たようなもんだと思うんですけれどもね、そこら辺は市長さんはどうお考えになりますか。はい、答弁願います。市長。はい、一つ質問のご趣旨を確認させていただきたいんですが、大事な案件でございますので、一つは指定管理料とか借地料に今我々は問題視しておりましたので、土地を今測量しているところです。それから将来その売却も選択肢としてはあろうかと思います。もう当然今決めているわけではありませんが、職営する場合、指定管理を続ける場合、売却する場合等々あると思います。で、そういった観点から現在の借地料、それから借地料は指定管理料にも影響する可能性がございますので、それから将来のいろんな他の選択肢を見極める上で、まあ、測量をお願いしてきたんですけれども、すいません、私の記憶では西間議員反対されたと思うんですが、測量に反対、それ私はこれからちょっとこれいろいろな大事な案件に行くのにですね、この土地の境界の確定、それから道路の分泌等は、これはいろんな選択肢を求める上で、このそういったことは進めるべきだという認識の上での将来に関するご質問ということでよろしいでしょうか。質問権だと思いますので答えてください。その上に答弁を求めますので。だって関係ないじゃないですか。はい、市長。
我々はすごくですね、すごくですね、契約とか支出については議員から再三指摘されております公正さとか適正なとか適正な支出とかその法的な公正な支出とか職員ものすごく気にしているわけですね。そこでその今その面積とか教会とかわからないあれだけの大きな施設でですね、これ将来どういう対策を取るにせよ我々は大事だと思っているわけです。そこの認識は共有させていた上で新しい虹の里の将来像について議論しなさいという ご意見だと私は理解しているんですが、それで違うとまた後で困るものですから、そこの確認をさせていただいているわけです。はい、答えられる範囲で西間議員、論点をはっきりさせるまで答えられる範囲で答えてください。言ってることは分からないの、私は言ってることだけだから、それを改めて答えてください。はい、西間議員。私が今言ったのはね、先ほど言ったのは今後どういうコンセプトでね、これ経営指定管理を任せていくのかっていうね、今の指定管理のままじゃね、同じじゃないですかってことを言ってるの。まあ、今さっきね、売るとかなんとかいう話ありましたけどね、まあ、それは私もちょっと言ったんですけれどもね、だから今さっきのお話で言えばね、じゃあそういうことも視野にして、まあ、じゃあ聞きますけど、そういうことも視野にして、その測量をやったんですか、そんなお話になれなかったんでしょ、あの時は。そこじゃあ答えてくださいよ。はい、一目願います。直営を続けるのであれば、当然借地料の適正支出というのが影響してくるわけですね。それから指定管理を続けるのであれば、借地料は当然これから指定管理にも影響する可能性がありますよね。でもちろん売買なんて今決めてるわけではないんですが、売買すれば当然分泌とか道路が走ってるわけですから、したがって9月も申し上げたし、今申し上げていることはいろんな選択肢の幅がある中で、どの方向に進めるにせよ当然土地の扱いって一番大事な大前提になりますから、私が今確認をさせていただいているのはそういった選択肢がたくさんある中で、これから我々の方でしっかり検討させていただきます。で、議員は今伺っていると同じ方向の中で、虹の里を廃止するのではなくて、観光のトップランナーとしてしっかりやりなさいというご意見だと私は理解しましたので、土地の扱いについてもしっかり適正に管理するという方向で認識は共有されたんですね、ということを今申し上げたわけです。はい、再質問ありますか、西間議員。私は、そうさっき言いましたよね、トップランナーとしてこれから虹の里をしっかりやってくださいよということを頼んでるわけです。何をやめるなんて一回も言ったことないですよ、ね、それで土地の借地料のことについてだってね、それ今の借地料があって全部で1000万近くのお金払ってるわけですよね。まあ、二度里はいくらか分からないですけど、まあ、とにかく自然公園全体で1100万ぐらい の借地料払ってるわけですよね。ですからそれについてはね、当然今後といったってね、指定管理してる間は市が払わなきゃなんないでしょう。だからそれはその通りでしょ、市が払うでしょ。だけどこの前の9月の議会の時はなんでそこでやるのかさっぱり分からなかったんですよ。で、今の話聞いてようやく分かった。じゃあ売り飛ばそうというそういうことなんですか。だからそれで、いや静かにしてください。それでじゃあ売っちゃうよっていうことで測量してんですか。まあ、これはね、私の一般人とは関係ないけどね、そういうふうに私は理解せざるを得ないんですけどね。で、じゃあその借地料のことだけじゃないです。私が言ったら借地料のこと聞いたわけじゃないですよ。さっき聞いたのは借地料のことじゃないんですよ。どうやってこれから運営していくのかと、どうやって、まあ、運営するのはね、市ダックスなんでしょうけど、どういうふうに指導をしていくのかってことを聞いてるわけなんですよ。新興公社と同じ指導をしていくのか、それとも違ったあれしていくのかってこと、
新興校舎と同じだったらね、ずっと同じでいっちゃうじゃないですかってことを聞いてるんです。だから それをお答えください。はい、答弁願います。市長、繰り返しますけれども、私が今の今日の時点で売却決めてるなんてことを申し上げてるわけではなくて、現に借地料も発生して何十年も払ってきてるわけですよね。でそこの面積が確定してなくて、協会も確定してないというのは、当然今までの議員のご発言からしても大問題ですよね。市がこのまま所有し、市が仮に直営するような状況があっても、そこが不明確だということは極めて不適切だということは、そこはご理解いただいていると思うんです。ですから将来の形がどうであれ、直営市の所有を続けるんであれ、そこは大前提で大事な問題ではないですかと、そこの認識が共有されてるんですよねということを今確認させていただいたわけです。その上でこれからの指定管理の3年間というのは、事業会社さんが提言をいただいて、ご承知のように私は審査に入っておりませんので、副市長以下で審査された内容についてですね、今度はそこが議会で承認いただければ、実際の運営の仕方については白木さんと行政の方でですね、相談をさせていただいて、お互いどのような改善策が、それから向上策があるかについては議論させていただくことになろうかと思います。はい、再質問ありますか。西間議員。まあ私はね、普通に喋ってるのにね、なんか市長がね、つかかってくるからね、どういうことですかそれ。うんとおかしいと思いますよ。私は普通に話してるんだからさ、普通に答えてくださいよ。そんな前の話は、ね、持ち出してつかかってくるなんて、おかしいと思いますよ。それでは次に、レジオネラ菌につきましてお願いします。はい、それでは答弁願います。市長。はい、議長。老人コネのレジオネラ属菌につきましては、毎年行っている定期検査により検出されたものと報告を受けております。施設は直ちに休館といたしました。保健所の指導を受けながら浴槽等の清掃を行ったところです。3月1日に再検査をした結果、レジオネラ菌は検出されなかったということです。詳細等については、失礼しました。それを保健所に報告して、3月12日の再開を予定しております。詳細について健康福祉部長に答弁をさせます。はい、それでは補足説明をお願いいたします。はい、健康福祉部長。老人憩いの家の利用者の皆様には大変ご不便をおかけいたしまして申し訳ございません。修善寺老人憩いの家では例年1月に貯水槽の清掃と検査を行っておりまして、今回のレジオネラ属菌検出の顛末について時系列で説明をさせていただきます。今年1月21日に清掃委託業者により貯水槽の清掃を行い、翌日22日に正常運転できることを確認いたしました。23日には施設を通常営業し、終了後の午後7時から施設管理委託職員により薬剤を使用した浴室清掃を行い、翌日24日午前9時に検査委託業者により男子浴槽、女子浴槽および貯水槽から温泉を採取して検査を実施いたしました。その結果について1週間後の31日に検査委託業者から電話にて、基準値は10CFU/100ミリリットル未満に対しまして、貯水槽からは 90CFU/100ミリリットル、男子浴槽からは 530CFU/100ミリリットル、女子浴槽からは 460CFU/100ミリリットルのレジオネラ属菌が
検出されたとの報告がありました。これを受けまして、直後から温泉施設を休館するとともに、東部保健所修善寺支所へ報告をいたしました。東部保健所からは、市が定期清掃や定期検診を行っていることと、利用者への健康被害が及んでいないことから、行政的な指導はございませんでしたが、その後は保健所同行により温泉施設の確認や助言をいただいておりました。保健所の指導を受けながら、あらゆる可能性を考え、浴槽等の清掃を行いました。その後、3月の1日に再検査を行い、その結果が3月の8日に出ましたが、レジオネラ菌は検出されませんでした。その結果を保健所に報告いたしまして、再開に向けて準備しており、3月の12日、明日になりますけれども、再開予定でございます。今後も保健所の指導に従いながら適切に対処してまいりたいと考えております。以上です。はい、再質問ありますか、西間議員。まあ、今ね、部長さんからね、詳しいあれがあったんですけれども、説明があったんですけれども、この憩いの家はね、憩いの家のお風呂は、循環式じゃないですよね。かけ流し式ですよね。まずそれを僕はどういう方式でやってるのか、循環式なのか掛け流し式なのかお伺いします。はい、答弁願います。はい、健康福祉部長。この温泉につきましては、源泉を客洗いさんの方からいただいているんですけれども、それを貯水槽の方に貯めまして、でそこをボイラーで熱して、それを浴槽等に流しているというような状況です。はい、再質問ありますか、西間議員。まあね、要するに循環式でないと、かけ流し式だよということですよね。循環式っていうのはね、一回お風呂の水をもう一回ぐるっと回して、もう一回でも何回でもぐるぐるぐるって回して、循環させての循環式っていうわけですけれども、でこの循環式じゃないね、かけ流し式のお風呂温泉でですね、レジオネラ菌が出るということは非常にまれなことなんですよ。非常にまれなんです。で循環式のやつとかけ流し式じゃ検査の回数も違いますしね。かけ流し式は1年に1回でいいよと、他のところは何回もやるよってことになってるわけですけれども、まだ他にもね、いろいろあるわけですけれども、まず他には、例えば薬品をね、循環式は入れなきゃダメ、塩素を入れなきゃダメだとかね、しかし、かけ流し式は塩素を入れなくていいよとか、そういうことになってるわけなんですけれども、このね、検出されたレジオネラ属菌がね、検出されたわけですよね。先ほどお話ありましたけどね、いくら検出されたかっていうと、基準値がですね、100ミリリットルで、10コロニーですよね。CFU って言いますけど、単位はコロニー、株、日本語では株ですけどね、株って言いますけど、コロニー、塊、集団ですよね。で基準値が100ミリリットルで10以下が基準値。それで貯蔵タンクからは、さっき貯水槽っておっしゃいましたけど、そこからは90出てる。ね、男子浴槽からは530出てる。100ミリリットル中、基準値が10なのに530出てる。女子浴槽は460。これ非常に高いんですよね。非常に菌の数が多いってことで、この検出されたね、普通じゃこんな出ないんですよ。で、なんで出たかという原因は分かりましたか？どうですか、お伺いします。はい、答弁願います。はい、健康福祉部長。はい。
原因につきましては、まあ、いろいろあらゆることが考えられたと思いますけれども、この段階ではやはり貯水槽のところのボイラーっていうところの、まあ、温度のところがボイラーと貯水槽、そういう老朽化っていうところも考えられるのではないかということ、あとまた清掃のところにも問題があったのかということで、清掃の方はかなり職員も入って一緒にやりましたけれども、実際にはその清掃が悪かったのか、それともその貯水槽ボイラーの方の老朽化っていうところが影響しているのかっていうところは確実には分かっておりません。はい、再質問ありますか、西間議員。まあね、原因が分からないということなんですけどね、その一つはね、その貯水槽って、まあ、要するに温泉を溜めていくタンクですよね、まあ、そこへ何日間か溜めてると思うんですけれどもね、そこで、いくつですか、90コロニー、100ミリリットル中90コロニー検出されたってことはね、まあ、そこで発生するわけですよね。で、要するに それにも貯湯タンクにも、ね、基準値があって、60度以上じゃなきゃダメだとなってるんですよね。貯湯タンクの水温は、お湯の温度は60度以上、摂氏60度以上じゃなきゃダメだよと。60度以上ではもう菌が死んじゃいますからね。だからそれがそうなっていないということで、これはまあ、それが原因としたらね、まあ、その原因が大きいと思うんですけれども、それは測ってそれは業者任せじゃなくてね、業者は1年に1遍しか来ないからね、あれですけれども、それは年間年中測っていなきゃならないですか、なんじゃないかと思うんですけどね、例えば1週間に1遍とか10日に1遍とかね、60度以上にしなきゃ、ボイラーで炊いてるからねボイラーで炊いてるから、もしや燃料代を節約して努力してるじゃないかなと、そんなことはないと思いますけどね、そこら辺の検査っていうのは今後考える必要はありませんか、お伺いします。はい、答弁願います。はい、建国支部長。この施設につきましては、今までもいろいろと温泉が止まってしまったり、貯水槽にお湯がたまらないというような状況がいろいろあったりして、職員の方が頻繁に行っております。で、今西島議員のおっしゃる通りに、レジオネラ菌は60度以上であれば死滅するということですので、そのボイラーのところの温度もそのお湯がたまらなかったりした時には確認はしております。またそこについても、まあ、今後のところでもそこのところをボイラーとその貯水槽のところの温度については、これからも頻繁に検査していきたいと考えております。はい、最初もありますか、西間議員。まあ、ぜひね、頻繁にやっていただきたいと思うんですよね。伊豆市のそういうお風呂の施設ではね、何年か数年、5、6年前ですか、湯の国、天城の湯の国会館でレジオネラ菌が検出されて、その時に確か日赤系被害者というか病気になった人が担ぎ込まれたという、そういう例もありますからね、ぜひやっていただきたいと思いますね。で、このレジオネラ菌というのは、菌がですね、レジオネラ菌が肺に入ると死亡率は 30% と言われているんですよね。非常にこの危ない危険な菌でありますので、ぜひこれから気をつけてね、やっていただきたいと思いますね。それから浴槽からね、男女浴槽から極めて高濃度の500コロニー100ミリリットルあたりね、500コロニーの大変大きなたくさんの菌が出たってことはね、これは毎日清掃、毎日換水して、換水っていうのは要するに水を取り替えて、お湯を取り替えて、掃除してるのはね、してるはずなんですけど、それがうまくいってないということになるわけですよね。ですからこれはね、もっとあそこの掃除してるのは
もう70にもなろうというような おばあさんちですからね、あのシルバーのおばあさんちですから、そういう強くぎゅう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 掃除なんてできないかもしれないからね、やっぱりそれは職員が行くなり業者が行くなり、あのやっていただきたいと思うですね。それからですね、最後といいますか、お伺いしますがね、この熊坂老人憩いの家はね、修善寺町時代、確か昭和46年頃に建設、作った施設だと思うんですけれども、もう50年近く経ってるわけですね。もう建ててから50年。まあ、いわゆるまあ老朽化してる、まあ、さっきもお話ありましたけどね、老朽化してるっていう話もあるんですけれども、これ今後ね、どういうふうにしていくのか、どういうふうに、今再開は再開したんですけれども、これをこのままあと10年も20年も30年もずっとそのままっていうわけにはいかないでしょうからね、あのこれをどういうふうにやっていく構想があるのかないのか、この辺は市長さんどうですか、そういう構想は表じゃないですか、高齢者福祉に対しての。これはあの非常に高齢者福祉の、原点たる施設だと私は思ってるんですけどね、いかがでしょうか。はい、答弁願います。はい、市長。議会でも何度も申し上げております通り、伊豆市は収支施設が極めて多いこと、それから極めて老朽化しているという問題を抱えておりまして、まさにそれがゆえにですね、収支施設全体の見直しを進めているところです。その枠組みの中で今検討しているところでございます。はい、再質問ありますか、西間議員。なんか、今の市長さんのお話を聞くとね、高齢者福祉が大事だから、これからも、建て替えするなり何なりして充実した設備をやって、高齢者の皆様が安心して暮らせる伊豆市にしたいなんてお話じゃなかったですね。市営施設が多すぎるから、ことによったら取りやめにしてしまうなと、そんなふうには聞こえたんですけどね。そういうことなんですか、市長さん。もう一回お伺いします、そのことについて。はい、答弁願います。はい、市長。どの事業においてもそうですが、市長が全部独断で決めるわけではありませんので、今担当部局の方で収支施設全般について検討しているところですから、その事実を申し上げたわけでございます。はい、再質問ありますか、西間議員。今市長さんそうおっしゃったんですが、それだったらね、あまりにも指導力がないじゃないですか。指導力が言っちゃ失礼ですけどね、まあそういうね、住民の福祉とかその他の問題に関してね、そういう、消極的なね、お話をするじゃ、まあこれはもう本当にがっくりですね。さっきから何も言ったんですけど、まあ、道の駅なんかね、あんなのさっとできちゃったじゃないですか。ああいうふうにもっとさっとさっさっとやれるあれはないんですか。そんな考える、道の駅だってね、そんな何年もかかって、まあ、道の駅はこの今回の関係ないんですけれども、何年もかかってね、検討してやったわけじゃないでしょう。あっという間にできちゃったですよね。それはやっぱり市長の指導力の賜物と思うわけですよね。こういう市とかね、そういう面についちゃ指導力というのはあんまり発揮しないんですか。それをお伺いします。はい、答弁願います。市長。議員が職員の頃そういう意思決定がなされたのかどうかは私には分からないんですが、市長が何かを決めてすぐに動けるような行政ではございません。まあ、一例で今道の駅の話もありましたけれども、4代5代前の国土交通省の沼津の所長さんから歴代の所長さんとですね、ご助言をいただきながら何年もかけてやってきたわけであって、そういう行政 の手続きをやっぱり経ているわけです。で、今ご指摘の老人雇用のについても繰り返しですけれども、今全体の施設計画の中で検討しておりますので、引き続き検討作業をしっかり管理をしてまいります。はい、健康支部長。この老人憩いの家につきましては、今現在検討もなんですけれども、熊坂区等からいろいろとご提案というか
要望を市長にいただきまして、まあ、市長の方からも40歳以上の方が利用できるようなそういうお試しをどうかということで検討をしまして、31年度にはその施行をしたいというように考えておりますので、まあ、そういうところも含めまして地元であったり高齢者の方のご意見を聞きながら今後のところで施設を考えていきたいと考えております。はい、再質問ありますか、じゃあ、まあ、これでもう時間もありませんからね、最後にしたいと思いますけど、まあ、とにかくね、まあ、福祉、まあ児童からのね、それからお年寄りまでの赤ちゃんからお年寄りまでの福祉っていうのはね、これはぜひ考えていただいてね、そんな壊れたからねやめちまうとかね、どうそういう傾向が市長はどうも多いように見受けられるけどね、自然自在館もそうだし、中伊豆の交流センターもそうだし、どうもよくわからないですから、まあ希望ですけどね、ぜひそういう福祉の面にもね心を配っていただきたいと思いまして質問を終わります。これで西村新也議員の質問を終了いたします。